マジか。いや、A から来るやつ。うわぁ。ちゃんとあったからいいや。僕にだけは負けたくねえから。ラーチ&テスト。目標を破壊しろ。爆弾を回収。ナイス。爆弾が設置された。よくやったゴースト。次のラウンドに備えろ。いいね、ナイス。いや、やっぱ最後の試合ぐらいは勝ちたいわな。最後勝って。いいね、ナイス。ハーフタイム。やめてな、当然きつそうだな。LMG で行こうっと。サーチ&テスト。で LMG でA 防衛するわ。あ、じゃあ、A 防衛するわ。E 任せるわ。LMG 使ったら俺 A 一人で守れるからいい。弾薬がなくならんから俺は負けるから。B 設置になるべくさせるんですよ。でも A なんか一人で守れるから。さすがに3人にしたら守れる。A だね、B だな、俺。時間切れだ。武器くせえわ、俺。ごめんなさいやわ。悪いわ。ごめんよ。まあいいわ。
スト、次のラウンドに備えろ。絶対 A 来ると思ったわ。100% A だと思ったわ。生き方が気に入ってるから。よし、もうやめようやめよう、SMG で行こう。目標を守れ。切り替えるから俺次。敵のサットコムを発見。サットコムアップリンク確立。じゃあ、いい声だ。舐めてた。うわー、こいつタコやから舐めてたわ。あー、負けるんだねこれ。おおおおい、何言ってんだよ。このラウンドは負けたが、おいまだ終わりではない。おい、何言ってんだよお前。はい、負けたんだよ。負けてもいいやって感じだったよ。ラジアンドテス真面目にやる人じゃねえぞト、目標を守れ。敵のサットコムを発見。鈍すぎるのよ、天才的だわ本当。普通だったら特に気づいてるよ。そこで赤点つけてると危ないよ。全のふりして君を待ち伏せてみようか。でもそんなんじゃ私のこっちを向いて命じゃら泣いちゃうだろう。私の恋は実らサットコムアップリンク確立。サットコムアップリンク確立。進める癖はなお知らせ。ちゃうでしょ、泣いちゃうでしょ。私の恋は実られる結論よっ勝ったから押そうかな。だよ好きになってみてよ。よくやったぞゴースト、見事だ。じゃあ僕らも疲れ。